あ、関さん、関さん、いつまで取りもこもってんすか。あー、ごめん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 、ちょっと久しぶりすぎる、ちゃんとやんないとな、ちょっとなんかさ、あ、オッケーオッケー、あ、いやいやいや、大丈夫じゃないですか。もう気にしないで、気にしないで。ちゃんとやってる人っていないじゃん。大丈夫、大丈夫。え、関さんがプラチナ？まあ一応。そう、前回プラチナ認定で終わってた。認定だけ。認定だけ。あ、そうなんだ。あ、なんかあんまり信じてないね。あんなに弱かったのにって。私は、私はこいつより上手かったのに、私はランク上なんだみたいな。目線が、リリも十分下がってない。リリもね、一つ落とされたの。ああ、認定ってこと。ああ、落とされたんだ。シルバーから始まり。それはない。それはない。それはない。この間までプラチナだったからね、私。いやでもゴルさんかな？え、ゴルさん？そう、ゴルさん。え、もうそれシルバーだよ。え、そんな下がるの？今下がるよ、下がる。シルバーなんだお前。じゃあ、じゃあお前らも二人もゴールドじゃん。じゃあ関さんのことお前って言うな。関さんのことお前って言うな。俺はいいよ、けど関さんのことお前って言うな。俺はいいけど、俺はいいけど、自分が嫌なんだろ、俺のせいすんな。下がるの？みんなもプラチナとか言ってらんない。アイアン、俺だって実物で見たの初めてだもん。いや、違う、なんか煽ってるわけじゃなくてさ、違う、煽ってるわけじゃなくてさ、違う、言い方が悪かった。ちょっと待ってね。ガチで煽る気ない。いや、今シーズンやっぱ多分そういう増えたんだなと思って。そう、ケンキさん、よくこんなヤバい人たち集めましたね。でしょ？すげえ。そう、喜んでくれるかなと思って。すげえな。そうでしょ。いや、今日絶対喜んでくれるなと思って。その言い方ちょっとキモいな。いや。今のキモいな。喜んでくれ。みんな喜んでくれ。喜んで。楽しいかなって。そう、楽しいっす。みんな楽しいかなって。関さんの接待しに来た。いや、違うよ。そんなの、やーめて。リュウさん、しっかり。ジリムさん、卑屈になってるよ。俺は一緒にゲームしたいだけだよ。みんなが楽しんでる。だよ、リムさん、卑屈になってるよ。俺の知ってるリムさん、そんな卑屈じゃない。お金ない人、買えますよ。あ、これは買ってもらった方がいいな。あ、いや、俺買ってもらった方がいいかもね。ありがとう。ケンさん、買ってくださいですよ、そこは。あー、買ってください、ありがとうございます。すみません。リムさん、今、不服そうです。そうでしたよ。はい。よくわかります。そうだよね。そうだよね。リリムさんだってね、金貯めてオペレーター買いてよな。すごいね。すごいな、関さん。そうだ、ちょっと一瞬だけちょっと感じ、ちょっと一瞬だけ、すまんわ、ちょっと。換気了解。ね。うん、いいですよね。一応いや、換気するの偉いな。もともと防音室にクーラーがなかったんですよ、自作だったから確か。へえ、てか、それで換気タイムっつってやってたんですけど。 PC の前で吸わないの偉くない？確かに。いや、吸ってない、吸ってるとは言ってないって言うんですけど。そう、言ってないんだよね。言ってないじゃん。まあ、という説が。ちゃんっていくつなの？え、多分それも特にない。あ、そうなんだ。うん、え、どうなの？ポルドはいつも聞いてみようか、帰ってきたら。え、カズちゃんはいくつだっけ？私は22歳。ああ、そう、ニャンニャンの22歳だからね。え、22歳以下の時もあったの？もうあるよ。そうなんだ。それはね、いきなり生まれて22歳なわけないですよね。そんなわけないよね。幼少期のカルビと思ってみたいな。幼少期のカルビじゃん。うん。なんで VTuber の人めたい話したんだ。え、待ってさ、めたいのに。めたい話。いや、22歳じゃないかった時あんのはめたい話。どう考えてんの。別にめたくないだろ。ね、めたくないよ。VTuberだってね、成長するんです。そう幼少期の頃あるんですよ、VTuberだって。うん、って何で思うんだ、同意してきて。これリリムのせいだからな、こんな話になって。いや、VTuber
人たちはね、やっぱ人間、あのキングハンドセキさんたちと違って年の取り方が異なるからね、うん、確かになんか3年にね、3年に1回年取ったりするよね、人によっては。時空がね、歪んでる可能性あるから。最初10体だったけど、うん、4年ぐらいかけて13体になったから、うん、その体って何なの、体って、うん、あ、魔界は、まだ子供だから。サイも違うんだ、サイをタイって言うんだ、魔界では。うん、言ってる。そうね、まだ子供だからね。そう、まだ子供だから、13歳だからね、まだ、なるほどね、13歳だから、うん、13歳だから、子供だから。なるほど。え、カルミちゃんのなんか言葉とかもあるじゃん。あ、方言かな。そう、え、それはカルミちゃんじゃない人たちも言ってるの、方言。うん、方言なんだ。そう、方言はね、そう、みんな言ってる、お肉の国にみんな言ってる言葉かな。あ、そうなんだ。お肉の国から来たんだ。そうなんだよ、お肉の国は今いるんだよ、うん、地球上にあるんでしょ、お肉の国は。確かそうなの。え、惑星は一緒なんだよ。惑星がいるんだ、うん、そう、多分いる。え、そこお肉の国にたどり着ければいる。でも難しいんじゃないかな、みんながお肉の国に来るのは。え、牛さんとかもいるの、豚さんとか。まあいるよ、お肉の国だからね。どういう扱い受けてるの。めちゃくちゃ聞くやん。めちゃくちゃ聞く。気になるんだよね。あ、確かに確かに確かに、お肉の国について深く聞いてみよう。確かにね、どういう扱いされてんのかなって。いや、そりゃペットもいれば食用もいるよ。戻りました。あー、ごめんなさい。はい、すみません。プッサンはさ、おい、何歳なんだっけ。天才。そうだ、それだ、それだ、それだった、それだった。天才。すげえ、小学生以来だわ、このやり取り聞いたの俺。今って真面目になんですけど、天才です。へえ、小学校低学年以来だ。天才って、その天ってその銃とかじゃなくて普通に天才ってこと。天才、天才。あ、天才、やっぱりさ、人間界とはあれが違うのかな、時空のあれ、動き方。そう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 、分かるよ。そうだね、ね、ちょっとさ、ね、プッサンとさ、リリモはさ、近いと思うんだけどさ、プッサンは、あの、あれでしょ、ちょ、天使と悪魔のプルプルエンジェルデビル。え、どっちに。プルプルエンジェルデビル王国だっけ。エンジェルデビル王国だね。エンジェルデビル王国、そう、エンジェル、悪魔と天使がいるんだ。そうそうそう。喧嘩しないのそれ。あ、喧嘩しない。なんかもう、あの、もう喧嘩とかの域を超えた世界にうちらはいるって感じではあるかなって感じ。え、神、神様じゃないそれ。そうかもしれない。神と呼ぶのかもね。神の現実に。そうかもね。もともと別の国だったの。あ、もともとはまあ別っていうか、やっぱりだから、あの、やっぱり人間はね、天使と悪魔が喧嘩している、対立していると思っているところもあるけれども、実際は、うん、まあ人間の空想上においてのあの天使と悪魔だけかもしれないかもしれないもんね。あ、そっかそっか。結構深いな。ねえ、そう、俺らが勝手に争ってるって思ってるだけで別にそんなことないんだね。そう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 、そうだね、そう、実際は分からない、それは人間界も同じさ。いや、人間界は争ってるよ、人間は。神様だよね。まあ、人間は13体深いな、なんか。まあ、僕らはね、普通に人間界で生きてるんで。そう、天使と悪魔でもないのに争ってる、ね、天使と悪魔と、うん、リムさん悪魔じゃんね。リムさん悪魔。悪魔で。あれ、カルビさんは、私は、なんだ、あの、お肉の国の姫です。お肉の国、カルビさんは種族名みたいなの。私、猫人間。猫人間。はい。猫人間なんだ。そうか、そう。猫人族的な感じ。確かに。あ、そうそうそう。なるほどね。猫人間のハーフ。はあはあはあ。ああ、そうなの。猫と人間の。へえ。牛のハーフとかいないの。牛と人間。あ、いそう。いろんな人がいるけど、でも。あ、いろんなハーフいるんだ。そうそうそう。でも、猫人間のハーフとか猫が多いかな。猫が置いて、猫そのものもいるってこと。うん、猫そのものもいるね。めっちゃいいじゃん。やっぱり猫そのものがいないと、猫と人間のハーフなんて生まれないからね。まあ確かにそうか。え、でも猫と人間が結婚してるってこと、うん、まあそうなんじゃないかな、歴史をたどると。え、牛と人間も結婚するみたいな
ことそうなんじゃないかな。そういうこともね。まあ結婚しなくてもそう、あの奇跡的に生まれる可能性もあるから何とも言えないけどね。え、ね、リムちゃんのさ、魔界、うん、魔界にはさ、あ、ゲーム悪魔しかいないの。になってる。あ、けど回せた。そうだよ、悪魔しかいない。いろんな悪魔がいる。サキュバスって悪魔なんだっけ。サキュバスは悪魔だよ。悪魔ね、悪魔争わないな、悪魔は平和なの。うん、あ、争ってんだ。あ、争ってんだ。だからたまにやっぱ厳しくなるんだ。チクチク言葉言うんだやっぱ。FG やってると。あれって争いの象徴。そうね。悪魔の血がたぎるんだね、やっぱ。そうだからか。怖い一面がね。そういうこと言わないもんね、やっぱ国の影響なのか。ナイサ？ふわ。もう一回スタックするのっちか。情けないよ、驚き方。お父さんみたいな。おっさんだからね、もうあるからね、実際ね。おはよう。おかえりなさい。おい、おかえりなさい。テレバー。おかえりなさい。おかえり。ちょうどいいタイミングで。おお。おかえり。元気だねー。おかえり。お前だよ。元気だねー。プッサン。いいね、元気もらえちゃうな。プッサンマジ元気だな。嬉しいよ。でも関さんももっと元気だから。うん、おいもっと元気か。ありがとうね。元気だね。すげえなプッサン。これいいね。いいでしょ。いいでしょ。元気もらえるな。そうなんですよ。プッサン元気なんですよ。今日みんなのバロラン出てきて楽しいな。うっさんってやって元気になるんでね。なんでもいいよ。俺ね、めっちゃ大丈夫です。実は俺レイナめっちゃうまい。レイナいいね。レイナいいね。実はね、でもレイナ使ってるやついねえな。そう、自信がないのかな。みんな打ち合いに多分自信がないから。確かになんかレイナってなんかあんまね、なんかね打ち合い勝たなきゃ出てるっすよね。打ち合い勝てないレイナは存在価値がないから。でも確かにレイナピックする人ってさ、迷ってレイナになるんだよ。なんか確かにレイナってもう多分マップ決まる前からレイナに決めてるまであるから堂々としたレイナ。最初さ、レイナ選んでて途中で変えてくれたらなんかキュンってこない？あー、じゃあ今回で言うとその関さんにはあんまり最初からピックするレイナは嫌。いや、だからピレイナは来ないままだったんだけど。ソフピレイナはダメ。でもそのイメージが強いから逆になんか変えてくれたら、あ、このレイナ本当は優しいのかなって。あ、ダメだよ、そういう、そういうやつに引っかかっちゃダメだよ、レイナさん。レイナ最初から見せてる時点でまともなやつじゃねえよ。ダメだよ。お父さんが気をつけた方がいい。工作落とす。騙されちゃダメ。結構入ってくる。うわ、ケッチャン26、ローマー69、オーバーの30。いいよ、いくよ。ほっこれ、あー、うまい。あ、これ何？これ何？通す？これ通す？通す？これ何？これ何？うまくね？あ、違う、ちょっとこれ、あれ、これ何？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 この能力どういう能力だ？敵のじゃないのこれ？誰？敵のじゃねえのかよこれ？マジ？マジ？やばい！負けとかワンチャン来るかも。やべ、捕まった。世界に捕まった。いるいるいる。ちょっとお前ふざけんなマジで。おい。なんか口悪いな今日。ね、ジュンさん悪魔の部分出てますよ。あ、ちょっと出してこよ、ぽよ。ぽよ？ぽよ？ん？ぽよ？え、じゃぽえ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 。ぽえって何？え、飼ってる。ああ、ポエ、あ、飼ってるワンちゃん名前がポエで、ポエ出してくるって。ワンちゃんじゃない、ワンちゃんじゃない。あ、え、何？猫ちゃん。ドラゴン。あ、そうそう、ポエって言うんだ。ポエだよ。ポエだ。ポエムのポエ。うん、イムのポ、オハポエとかオツポエとかのポエ。じゃあそのオハポエのポエはどっから来たの？うん、イムが出た。イムが出た。
あ、イームの中から生み出た言葉。おかえり、おかえり、ただいま、おかえり、戻りました。あ、なんかあるんだよね、ほんと。あ、ポエっていう意味があったの。あの、ポエはクービーのポヨと、うん、あのカードキャプターさくらちゃんのホエーが重なってできたんだ。初耳っすね。対戦を。そうなんだ。イーム語なんだ、それが。これそう、イーム。あ、イーム語なんだ。ね、ネットにそういう言葉がもともとあったじゃなくて。いや、もしかしたらあったのかもしれないけど、自分のものにした。へえ、ずいぶん古いアニメからインスピレーション受けてんだね。さくらちゃんはリメイクしてるからね。あ、まあ、そうか。でしょ。そうか。そう、うん、今昔のアニメがリメイクされてるから。元気さん、そういうの分かんないと若者についていけてないよ。ちょっとおじさんだったからごめん、いけないいけない。逆についていけてないよ。そう、一瞬はついていけてないよ。逆にとかってシンプルについていけてるだけだろ。おじさん引くよね、こういうおじさんね。すげえ煽られた。ちょっとね、ねえ、ゆうたは分かってくれるのに。ねえ、敵、女の敵。そこまで言われるかな。そこまでいますか。世代だと、あーけど俺小学校の時にナルトが放映始まった。あー、ナルト、そうなんだ。アニメ放映が始まったのがナルトだね。とかワンピースもかな、だから。ワンピースあれじゃね、多分まだ幼稚園じゃない、俺のたった3つ下なだけで。そんなだ、多分そうだよ。だ、3つ違うだけでだいぶ変わるよな。まあ確かに。ワンピース俺が小学校入った直後だった気がする。あ、ほんと？あ、じゃあまあそうか。めっちゃ古い。すごいね。多分再放送だよ。30年ぐらいやってるってことだよ、ね。やってる。やばいよ。ワンピースはやばいよ。ね、やばいな、そう思うと。ちびまる子ちゃんは？絶対前からやってる。さすがに親の世代よ。さすがにそれじゃ無理かもしれない。30歳そんなにあれじゃないよ。あとあれだな、ガッシュとか。あー、ガッシュベル。大人になれない僕らのやつね。あ、ガッシュベルしてベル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 。馬だっけ、馬だっけ、馬、馬ゴみたいな。ちょっとガス見たんだよね。馬ゴなんだけど。もう一回やって。おめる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 。さ、ちょっとやってるやるとさ、ちょっと。いやいやいや。みたいな。いやいやいや。おもろい。おもろいよ。おもろい。マジでおもろいわ。ここら。こっち。どんな感じでいくか。アトリンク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 。まあ。どうしよう。あ、まだリンク、まだリンク。うー、撃って当てるのな、当てるの、ほらほら。ピークするパターン。ほら、いいよ。当てるの、ほら、当てるの、当てるの、ほら。ほら、ほら。早いぞ、スティムビーコン。あ、この、箱のライト。まだ、戻ってる、戻ってる。はい、ナイス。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 これが、スティムビーコン。てか、スティムビーコン長くなったんだね。悪くない。ちょっと、癖になりそう。すごいところが出てました。おい、なんだキモいって。キモくないよ。暴言だ、暴言。暴言だよ。ひどいな。キモくないです。いや、それはキモいかもしれない。それはキモいよ。マジ？一応カメラ見てるから突っ込んできたら言うわ。ここ大丈夫だ、抜きまくろ。いや、マジ遅延おじさんだな。ナイス、ナイス、ナイス。おい、強い遅延おじさん。遅延、俺俺のこと遅延おじさんって。え、ケインさんでしょ今のカメラで。関さんのことだよ、遅延。ちえ、ちえおじさん。みんなで行こうって。アシリフ。なんか不名誉だな、ちえめ、ちえおじさん。なんかね、不正な手でも使ってるみたいな。なんかね、卑怯者みたいなね。じゃあ、B、みんなで入ろうか。武器拾われたら嫌だから、みんなで入ろう。B、みんなで入ろう。あ、まあ、まあいいや、いいや。はい、はい、はい。はい、そうだ、そうそう、痛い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 。え、なんで誰もいないの、これ。すみません、怒らないで。
もう怒らないで。あ、ヘベヘベヘベとした。なんか残り8年。なくらった。耐えない。耐えない。もういらない。耐えない。食らっちゃったもん。悪い。危ない。いや違うの。だってみんながなんか武器取られたら嫌だからって言ってたからさ。怖かったな、なんで誰もいねえんだっつって。ごめんな。いや、ひよえんだとは言ってないよ。いや、申し訳ねえな。いや、ごめん、ひめ。いや、ごめん、本当にごめん。ニューランドの宮本、宮本。じゃあ、お疲れ様です。はい、お疲れ様です。はい。はい、また。ありがとう、フッサン。すげえな。いや、なかなか濃いですね。